小田川と高橋川の新たな合流地点です画面手前側が小田川、画面奥が高橋川です本格工事からおよそ5年、ようやく整備が完了しました2018年の西日本豪雨では高橋川の水位が上昇し支流の小田川の水が流れにくくなるバックウォーター現象が発生し 小田川やや支流の決壊や氾濫につながったとされていますこの小田川と高梁川の合流点付け替えをめぐっては2010年に整備計画が策定されていて当時は2028年度に完成させる予定でしたしかし豪雨災害を受けて工期を5年短縮して整備が進められていましたそして一昨日 柳原貯水池を小田川のバイパスとして利用し高梁川への合流地点を元の位置からおよそ4.6キロ下流に移す工事が完了しましたこれによって洪水時に小田川の水位が元の流れより大幅に低下するということです完成に合わせておととい式典が開かれ地元の関係者らおよそ550人が復興への節目を祝いました すごくきれいにしていただいて、感謝していますそれはもうあの安心材料が増えて、より一層、これからもソフト面でもあの、住民として頑張っていきたいと思いますさらに、小田川沿いには新たに水防センターが整備されました災害時に水防活動の拠点になるとともに、平常時は住民らがコミュニティ活動などで活用することを想定しています。 水安全度は大きく向上しておりますしかしながら、昨今の気象状況を考えますと、絶対安全ということはちょっと言い切れないというふうに思いますので、引き続いてです、ね、備えていただいて、危ないと思ったら、早めの避難と。